竹中正久さんといえば、山口組四代目就任直後に山一構想に提案された悲運のヤクザとして有名な人物です。今回は竹中正久さんの生涯や武勇伝、兄弟中山清美との関係や子供の産むヒットマンに案された最後をまとめました。竹中正久、戦時中に兄が特攻に捕まり拷問されていた竹中正久さんは、1933年11月に兵庫県鹿間郡三国の村源姫寺市にある竹中家の三男第七子として生まれてきています。祖父秀政さんは村の助役、父龍二さんは村会議員という名家だった竹中家でしたが、戦争へと突き進むくらいの時勢もあり、家業の料理屋の経営が傾くなど何かと大変だったそうですね。子供時代からわんぱくで喧嘩ばかりして育ったという竹中さんでしたが、勉強熱心な一面もあり、成績は常にクラスでトップクラスでした。一方で太平洋戦争の激化は竹中さんにも暗い影を落とすこととなり、1945年になると立命館大学生だった次男義雄さんが危険思想の持ち主として特攻警察に捕まり、拷問を受けて大怪我を負ったほか、姫路大空襲にも遭遇しています。ちなみに姫路大空襲では実家付近が爆撃されなかったため、一家揃って無事だった竹中さんでしたが、特攻警察で拷問を受けた後遺症に苦しんでいた義雄さんは1948年に亡くなってしまいました。竹中正久、父親の病がきっかけで旧制中学を中退していた。終戦後の竹中さんは1946年に地元の名門校である旧制姫路市立路上中学校、現姫路市立姫路高等学校に進学したものの、父龍二さんが結核や前立腺肥大尿毒症を患い亡くなってしまったため中退しています。旧制中学中退後の竹中さんは家計を助けるために河原工場で働き始めますが、1949年末に退職、1951年になると借金を返さない知人を脅した罪で逮捕されて奈良特別少年院に送致されることとなりました。1953年に少年院を出所した竹中さんは、母愛子さんが経営を始めた食料品店を手伝う一方で、姫路市内の繁華街東新地での宮の用心棒家業も開始していたようですね。その後本職のヤクザ相手にも物怖じしない豪胆さと腕っぷしの強さで一目置かれるようになった竹中さんのもとには周囲の不良少年たちが集まってくることとなり、グレン隊のリーダーになっています。竹中正久、部下たちの将来を考えて山口組入りを決意した。グレン隊の身でありながら竹中組を結成し、自前の賭場を開くなど本職のヤクザ顔負けの牽制を誇っていた竹中正久さんですが、長いものに巻かれるのが嫌いな性分もあり、暴力団からスカウトがあっても断り続けていたようですね。そんな竹中さんが舎弟たちの将来のことを考えて本職のヤクザになることを検討し始めたのは20代後半頃でした。少年院時代に知り合った宇野正造さんの父である山口組系宇野組組長宇野梶さんのつてにより、山口組は金城地道幸男さんの知己を得た竹中さんは、1961年になると山口組の直参になっています。竹中正久兄弟たちもヤクザになっていた。後に山口組四代目に就任するなど、大物ヤクザとして数々の伝説を残すこととなった竹中正久さんですが、弟たちも10代の頃からアウトローの世界に足を踏み入れています。竹中兄弟の中でも特に大物だったのが四男秀夫さんとなっており、バクトとして天才的な才能を誇っていたため、若干16歳にして各地の賭場で同志を務めるほどでした。その後野球賭博や金融業を営み稼いだお金で料理旅館を経営するほど頭角を現した秀夫さんは、1964年に結核で病するまでの間、竹中組の屋台骨を支え続けた右腕的存在となりました。また八男である武志さんも10代で売春宿に15時を経営するほど豪胆な人物であり、竹中組結成後は武闘派ヤクザとして名を馳せ、最終的には山口組は金城補佐にまで上り詰めています。竹中兄弟はその谷桃男忠さんと六男修さんもヤクザとなっており、生後すぐに病下七男以外の弟全員が竹中組組員として活躍していたようですね。竹中正久、福岡事件では部下の責任を一人被っていた竹中正久さんは、
山口組入りして早々となる。1962年に福岡事件に巻き込まれています。福岡事件は警察から指名手配を受けることとなった山口組系石井組組員夜桜銀次こと平尾邦人さんが福岡県福岡市にある山口組系伊豆組にかくまってもらっていたところ、ヒットマンたちにより射された事件が発端となりました。平尾さんがされた原因については、金をせびられて困っていた地元の炭鉱主が取りすぐみにゃを依頼していたようですね。しかしながら事件の背景にそんな複雑な事情があるとは思われていなかった。当初は平尾さんが鳥羽嵐のトラブルを起こしていたことから、地元の暴力団である大島一家や宮本組が犯人だと疑われていました。その後大島一家らとの和解交渉に乗り出した山口組ですが、身に覚えのない罪を被る人間もおらず調停は決裂。山口組の九州侵攻を危惧して大野組や住吉一家といった近隣の暴力団が大島一家らの加勢に回るなど逆風も吹き荒れました。そのため戦争を覚悟した山口組側も福岡に250名を超える兵隊を送ることとなり、竹中正久さんを含む竹中組の面々も招集をかけられることになりました。とはいえ山口組側の動きを察知していた福岡県警が福岡の町にたどり着いた山口組組員らを狂気準備集合罪で次々に逮捕するなどしたため、市街地での抗争は未然に防がれています。福岡県警に逮捕されて取り調べを受けることとなった竹中さんは、山口組組長田岡和夫さんを呼び捨てにする検事に激怒し、取り調べ室で暴れるなど武勇伝を残したほか、竹中組の組員たちを守るために自ら責任者と名乗り出て一人で罪を被る男気を見せました。ちなみに取り調べ室でのエピソードが耳に入り気に入られた結果、保釈後の竹中さんは田岡さんのボディーガード役に抜擢されたとか。竹中正久、地道行き応案しようと計画したこともあった。竹中正久さんは友人である山口組系細田組組長細田俊明さんと一緒に山口組は金しら地道行き応さんを案しようと企てたこともありました。1960年代中盤以降の山口組は警察の頂上作戦の影響により幹部たちが次々に逮捕引退に追い込まれたほか、組長である田岡和夫さんも心臓病に倒れ長期入院を余儀なくされるなど激震が走っていました。そんな中で警察の追及を免れるために田岡さんの反対を押し切り山口組を解散しようともくろんでいた地道さんは竹中さんの反感を買っていたようですね。地道さんの背信行為はさらに続き、警察の取り調べを受けた際に三地下タウンの建設に絡む恐喝事件に田岡さんが関与しているとの距離の自白までしていたとか。そのため堪忍袋の尾が切れた竹中さんは山口組は金城補佐山本健一さんとの相談の末、地道さんを案することを決意します。とはいえ山口組を創世期から支え続けた武闘派ヤクザだった地道さんは用心深く案の隙をなかなか見せなかった上、噂を聞きつけた田岡さんからいさめられたため案計画は中止となってしまいました。田岡さん的には裏切り行為自体は腹立たしかったものの、若い頃から苦労を共にした地道さんの命まで奪うのは忍びないとの思いが強かったようですね。その後1968年2月には金城を解任された地道さんは1969年4月に末期の肺がんが見つかり、1ヶ月にも満たない闘病生活の末に病しています。竹中正久、姫路事件では木下会会長を案していた竹中正久さんの武勇伝については姫路事件が有名となっています。姫路事件に関しては1980年1月に起こった津山事件が発端となっており、岡山県岡山市内で竹中組津山支部小倉義政さんらが木下会系平岡組の組員たちに射されることになりました。両者のトラブルの原因は服役中に平岡組の組員に愛人を寝取られた小倉さんが平岡組を恨み嫌がらせを続けた末にヒットマンを送り込まれたというくだらないものだったため、竹中組側もすぐに和解に動いていました。山口組系港組組長港義治さんを仲介役に立てて和解交渉を続けた結果、木下会側は香典400万円に加えて平岡組組長平岡敦さんの冷た指一本を持参して竹中さんに謝罪、さらには
誠意と指摘のした会側から事件関係者の絶縁の申し出まであったそうですね。とはいえ、これ以上の重い処分は不必要と判断した港さんは、絶縁まではしなくてもいいだろうと発言し、木下会側の申し出を絶っています。しかしながら、その場で港さんの言葉の真意を確認しなかったことが、竹中組と木下会の新たな対立を生むことになりました。さらに小倉と水杉の殺害に関係した木下会組員を絶縁にすると高山は表明したものの、港が絶縁まではしなくてもいいだろうと発言し、その場は竹中雅久も高山も港の提案を了承した。港の発言について竹中雅久は絶縁まではしないが破門にすると解釈、一方の高山は一切処分しなくてもいいと解釈していたことが、さらに抗争を深刻にしてしまっている。波紋状というけじめを待ち続けた竹中さんは、ノーリアクションの木の下会の姿に舐められたと勘違いし、ヒットマンチームを作成。1980年5月になると、竹中組のヒットマンたちが、木の下会会長、高山正弘さんらを襲撃し、高山さんを含む2名を射する案、事件が起こりました。その後、全ての問題は絶縁まではしなくてもいいだろうの解釈の違いにあった時がついた竹中組と木下会は、再度の和解交渉に邁進することになったそうですね。竹中雅久、法知識を生かして警察の家宅騒動を妨害していた。時計吉尾さんが特攻警察に捕まり拷問を受けて早にした経緯から、アンチ権力志向が強かった竹中雅久さんは、六法全書を読み漁り警察を煙に巻いた頭脳派ヤクザとしても有名です。竹中さんが頭脳派ヤクザとして名を馳せたきっかけについては、1966年に起こった家宅捜索事件が挙げられます。家宅捜索事件については、竹中組の若衆と運転手の男性が喧嘩となり、組事務所のガラスが割られた程度の小さな騒動が発端となりました。後日、事件を口実に竹中組の家宅捜索を実施しようと目論んだ姫路署でしたが、竹中さんから立ち会いを拒否されたために、刑事訴訟法114条第2項により家宅捜索ができない状況へと追い込まれます。その後、消防署員を立ち会い人にして家宅捜査を実施しようと試みた姫路署ですが、事務所には高価なものもあるので後々面倒が起こっては困る、名前や住所を聞かせてくれんかと竹中さんから切り出されたため、消防署員たちも尻込みしてしまうことになります。最終的には山口組系港組組長港義治さんが仲介に入り、姫路署の家宅捜索に応じることとなった竹中さんでしたが、警察関係者に文武両道の厄介者との印象を植え込むことに成功しています。竹中雅久、長期交流を逆手に取り刑期の消化に成功していた竹中雅久さんは、1969年12月になると狂気準備集合罪で逮捕されています。こちらの容疑については、1969年夏頃に竹中組組員等川会組員が町中で喧嘩となった際に、落とし前が必要だと判断した竹中さんが小川会事務所に殴り込みをかけたことが原因でした。その結果、拘置所に拘留されて取り調べを受けることとなった竹中さんですが、警察側の先方を逆手に取り、公判中だった福岡事件の上告を取り下げ、刑期を確定させました。本来ならば、すぐに服役を開始しなければならない立場の竹中さんでしたが、現在進行が立て進む取り調べのためにそれが叶わぬ状態となります。その場合、法律上では勾留期間分だけ服役を代行しているとみなされ、刑期が消化できるという裏技がありました。そのため、1971年6月まで勾留されることとなった竹中さんは、その間に福岡事件の刑期を消化しきってしまい、警察に地団駄を踏ませることになりました。ちなみに、保釈後の竹中さんは、山口組は金白を務めていた梶原清春さんが、事故した影響により、山口組は金白補佐に出世をし、執行部入りを果たしています。竹中雅久、早朝賭博事件では無罪を勝ち取った竹中雅久さんは、1973年になると、早朝賭博事件にて逮捕されています。早朝賭博事件に関しては、山口組組長、
田岡和夫さんの回帰祝いのために1972年に竹中さんが胴元となって開催された違法賭博事件となります。体調面を考慮して田岡さん本人は参加していなかった賭場でしたが、山口組幹部のみならず稲川会幹部たちも参加したことから、一晩で150億円もの賭け金が動いたとの伝説を残しました。しかしながら早朝賭博事件の発端を山口組と稲川会の遊戯関係締結祝いのためと誤認していた警察側は、賭博会長日までは特定できずに見切り発車状態での逮捕となってしまったようですね。そのため賭博会長日が特定できなければ公判を維持できなかった当時の法律を逆手に取り、賭場参加者たちに逮捕前に連絡を取り、取り調べ中に開催日時だけは明言しないようにと要請していた竹中さんは見事に不起訴を勝ち取ることができました。竹中正久、愛人中山清美との間に子供はいたのか。竹中正久さんは、妻子がいた場合それが極道としての弱点になるとのモットーがある、生涯にわたり結婚をせずに子供も作りませんでした。大物ヤクザながらも女性関係は綺麗だったと言われている竹中さんは、地方に出張した際に地元暴力団が用意した娼婦にも手をつけなかったと言われております。とはいえ事実上の妻にあたる女性はいたようで、グレンタイ時代から中山清美さんというバー経営者の女性と長年交際していました。二人の馴れ初めについては、行きつけの麻雀店が同じだったようで、気がつけば親しくなっていったようですね。そんな二人も1982年に賭博会長絡みの脱税容疑で竹中さんが逮捕された際に、中山さんまで一緒に指名手配をされたことで関係が破綻してしまうことになりました。その後の竹中さんは鳥取県内のクラブに勤めていた30代ホステス B さんと同性関係へ発展していたとか。竹中正久、山口組四代目継承戦に逆転勝利した1981年に組長田岡和夫さんが亡くなった山口組でしたが、1982年にも次期四代目とみなされていた若頭山本健一さんが病をするといったアクシデントが続きました。そのため山本健一さん亡き後に山口組組長代行に就任した山本博史さんと、若頭に就任した竹中正久さんとの間で跡目争いが勃発しています。当初は山口組次期3組長の大半が山本博史さん支持に回るなど大逆境の中でのスタートとなった竹中さんでしたが、田岡さんの未亡人文子さんが竹中さん支持に回ったことで山本派の切り崩しに成功。1984年7月に山口組4代目に就任することになりました。一方で4代目争いに敗北をした山本博史さんは、竹中さんの風下に立つことを潔しとせずに山本派の組長たちを引き連れて山口組を脱退し、一和会を結成しました。竹中正久、愛人宅に向かうところを一和会のヒットマンたちに射された。1984年8月から始まった山一構想では、当初は一和会7000人、山口組6000人の戦力差があったため、一和会が有利だと思われていました。しかしながら、一和会に対してあくまで強気な態度で挑んだ竹中正久さんが、議説状を送りつけたあたりから風向きが変わり、山口組と全面戦争をするまでの覚悟はなかった組員たちの引退や出戻りが相次ぎ、一和会は弱体化の一途をたどりました。その結果、1984年の年末頃には両者のパワーバランスは山口組1万4000人、一和会2800人まで変化していたようですね。そのため、一発逆転を狙った一和会警護等組組長後藤英二さんが、大阪府吹田市にある竹中さんの愛人 B さんのマンションを突き止め、案の機会を伺うようになりました。後藤一派による竹中正久案計画については、普段からボディーガードをつけることを嫌っていた竹中さんの強胆さが災いし、1985年1月26日に実現しております。その日の夜、 B さんのマンションに帰宅中だった竹中さんは、エントランス付近でヒットマンたちの襲撃を受け、側近である山口組は金城中山勝正さんや山口組系南組組長南勤さんともども射されることになりました。一和会竹中正久案成功が裏目に出て解散に追い込まれた竹中正久案事件後の一和会ですが、案計画自体が後藤英二さんの独断だったこともあり、執行部では後藤さんを批判する声の方が大きかったようですね。その後、
トップをされた山口組から熾烈な報復を受けることとなった一和会は、1987年2月になると、一和会解散と山本博さんの引退を条件に山口組と和解をしています。竹中正久についてまとめてみると、竹中正久さんについては文武両道型の大物ヤクザだったものの、最後はその豪胆さゆえに命を落としたことになります。竹中さんのご冥福を祈りつつ、今回のまとめを終了させていただきます。最後までご視聴いただきありがとうございました。皆さんはどう思いましたか？ぜひコメント欄で教えてください。チャンネル登録、高評価よろしくお願いします。